Amazon から届きました神田無線電機さんの、モバイルプロジェクターですね。 LED で45ルーメンの明るさなので、LED なので長時間使っても大丈夫ですね。大きさはですね、 DVD のスリムケースと比べるとこんな大きさです。それでは早速開けてみますね。開けてみるとケーブル類がいろいろと入ってて、それでその奥に本体が入ってました。本体の横にですね、まず投影のフォーカス合わせがあります。キーイングなどですね、いろいろ台形補正とかはできません。あとですね、さまざまな設定もあるんですが、三脚穴も背面にありました。それであとはマイクロ SD だったり接続できる端子はいろいろとありますね。VGA ケーブルはですね、もともとついているので、パソコンと直接もすぐ届いてすぐつなげれました。内容のコード、またリモコンなどがついてます。 VGA ケーブルはですね、このミニの方から普通にパソコンにつなぐと Mac と接続して認識してくれます。早速投影してみたいと思ったんですが、音がですね、空気のファンがちょっと大きな音が立ってましたね。それでパソコンとつないで、今パソコン画面から壁に投影してみました。ちゃんと見えますね。薄明るい部屋でもこういうふうに見えますので楽しめると思います。80インチまでいけると書いてますが、もうちょっと下がるともっと大きな画面になったと思います。気軽に楽しめるプロジェクターです。ぜひ楽しんでみたいと思います。